ミルトンチャンネルです。今日は先日取り外した後部座席の部分にイレクターパイプを仕込んで合計220リットルの収納スペースを作りました。その完成したスペースがこちら。これまで羽毛布団やポータブル電源、サブバッテリー、シンクや食器類はフラット床の上に置いて車中泊してきましたが、これらすべてを床下に収納できるようになって車中泊がめっちゃ快適になりました。これまで私はずっと解決したい問題がありました。それは車中泊での荷物問題。季節にもよりますが、冬は特に荷物が多いのでとても困っていました。前回の動画で後部座席を取り払い、車検で4名乗用から2名の貨物車両に車両区分変更しましたので、限界はありますが、床下に簡単で手軽に脱着できる大容量の収納スペースを作ります。この後部座席を外した部分に元のようなフラット床を作る予定ですが、こちらの後ろから半分は今まで通り指示足を使ってフラット床を作ります。こちらが指示足と呼ばれる住宅用建材です。これは主に床の高さを稼ぐためにこの材料が使われるんですが、このようにネジ式でシンプルになっているんですけれども、高さが調整できるのがとても気に入って数年使っていました。まずはこの指示足でフラット床をセッティングします。このようにネジを回してあげることで高さ調整ができます。そしてご覧いただくと分かるんですが、多少斜めになってもこのようにしっかりこの板を支えてくれます。こちら側もそうですね。多少斜めになっていますが、これで私が乗っても全く問題ない感じで3年以上使えていました。この私のエブリーという車はこのようにほんの少し段差があったりしますので、こういった段差もこの指示足を合計 1,2,3,4,5,6 箇所かませることで3年間問題なくこの上で車中泊をできていました。今回はこの前半分のこの箇所を後部座席を取ってしまったので、この部分に高さを稼ぐ仕組みを作って、この残りのこちら側の部分は以前と同じようなこの指示足をこの部分に3箇所仕込んで、これまでと同じような高さのフラット床をこの部分に作ろうと思います。ここにフラット床を仕込むにはこのように約30センチほどの高さをこの部分から稼ぐ必要があります。またこの部分の横の長さはこのように120センチ程度を稼げればいいようです。そしてこの横の幅は約65センチなんですが、私のエブリーのこの床面は実はよーく見るとフラットではなく、このようにこの部分が凹凸していたりするので、あまりこちら側に攻めすぎるのもよくありません。なのでこちらの縦の幅は少し短めの60センチを想定して、この部分に高さを稼ぐ仕組みを作りたいと思います。材料を見つけにホームセンターに行きました。まず見つけたのが長めの指示足。これはこれで悪くないのですが、高さが30センチを超えるとその高さゆえにぐらつく可能性が出てきます。次に連結された指示足も見つけました。これは接着剤やボルト止め等をすればがっちり使えると思うのですが、やはりぐらつきが気になります。そこで私が今回ホームセンターで購入したものがこちらのエレクターラックのパイプ。このエレクターパイプはこのような別売りのジョイントを使って取り付けるようになっていて、このようにぴったりサイズではめることができるようになっています。で、本来はこの部分のこのパイプの部分とこのパイプを通した後にこの隙間に接着剤を入れて固めて使う製品のようなんですが、私はこの部分に施工した後にこのエレクターラックのパイプのセッティングを変えたりすることがありそうなので、この貼って剥がせるタイプの両面テープを使います。このそれぞれのパイプの長さは30センチの長さのパイプが6本、そして60センチのパイプの長さのものが3本、120センチの長さのパイプのものが2本購入しました。こちらのパイプの直径は28ミリという風になっていたんですが、実際に今測ってみると 27.5 ミリになっています。この固定するジョイントは今回はこのように板を上に乗せる予定なので、このジョイントの上の部分が平らなものが売っていたので、このように板を乗せた時にぴったりフィットしてくれるように、このように四隅で固定するものに関してはこの上のジョイントの部分が平らなものを購入しました。そして真ん中に通すジョイントに関しては
このように平らにはなってないんですが、これは置くだけなので多分これでうまく固定できてくれると思います。こちらのパイプの固定には、このパイプの端の部分にこの両面テープを貼ってこの中に入れて使います。この両面テープを貼っただけでもかなりこの中に入れるのが硬くなるような感じです。このポールとジョイントの固定はこのように中に入れて、ある程度両面テープを貼る位置をなんとなく想定したら、このように親指で押さえて、この上から両面テープを少しだけ貼り付けます。これはたくさんの両面テープを貼らなくても、ちょっとの両面テープで止まってくれるようです。試しにこのぐらいの量の両面テープで止めてみます。いい感じに固定できました。これでかなり力を入れてこのように引っ張らないと外れなくなるので、この作戦でそれぞれ止めていきたいと思います。これぐらいのほんの少しの両面テープでも奥に入れるのにかなり力を入れて入れなければ入ってくれない感じでぴったりしていて、引き抜くのも相当力を入れないと抜けてくれないんで、接着剤で留めるよりこちらのやり方の方が後々セッティングを変えられるのでいいかなと思って、このやり方で施工しています。で、このジョイントの向きをぴったりこのエレクターラックの60センチのものと平行になるようにこのように取り付けていきます。こういった点も接着剤ではなく両面テープで固定しているので、後でやり直しが効くので安心です。はい、それで横の幅の部分もこのようにこの内張りのところにぴったりついてしまっていて、こちら側もそうなんですが、ちょっと窮屈な感じで、この120センチのパイプも横の部分をほんの少しカットした方が良さそうです。60サイズのものでぴったりだなと思って買ってきたんですけれども、実際はこのジョイント分がこちら側にはみ出るような感じになっていて、このような形でしかセッティングできません。なので60センチのものはこの分をカットして、この辺りにちょうどこのジョイントが来るようにセッティングをしなければ、ここが浮いてる状態になりますので、このままでは使えないので、ちょうどこの辺りに30センチのパイプが来るようにこのジョイントの部分も切りたいと思います。はい、それで私材料のこのジョイントの購入を1箇所失敗していまして、このように垂直にこの30センチのパイプでここまで上げて使うつもりだったんですが、本来はここから横に留めるジョイントが欲しかったんですね。で、本来はこのように横で留めるジョイントで固定して、そしてこの部分にも縦の30センチのパイプを通したかったんですが、このジョイントを買い間違ってそれができないので、この部分も再度ホームセンターに行って購入してきます。ホームセンターにパーツを買い直しに行くついでに、イレクターパイプの代用になりそうな格安の塩ビ管を見つけました。これ触ってみると、持って振るだけでパイプがたわんでしまうので、今回は残念ながら材料から外しました。パーツを買い直せたので再度ガレージで作業です。はい、それでこの横幅の長さなんですけれども、この椅子を一番後ろまで下げることを想定して、あまりキツキツの感じではなく、多少余裕を持ってこのぐらいの長さでカットしようと思います。で、実際の長さとしてはちょうどこんな感じで、この背板の部分と干渉しない程度の位置でこの辺でカットしたいと思います。そうするとこれもぴったり入る上に、この真ん中の足のところでここで高さを補強しつつ、そして向こう側も同じような位置で固定できると思いますので、この位置にマジックで印をつけて、この部分を目印にカットしていこうと思います。で、この位置でカットするんですけども、おおむね13センチぐらいの位置ですので、この端から端までの長さが47センチぐらいのものがぴったりなんじゃないかなと思います。で、この部分のパイプのカットに使うのはこのパイプカッターと呼ばれる工具で、これは 3mm から 32mm のパイプの径のものがカットできるようなものになっています。一応ダイソーにもこういったものが売ってますので、ダイソーのものを使っていただいても大丈夫なんですけども、今回ちょっと私手元にダイソーのパイプカッターが見当たらなかったので、今回はこれでカットします。はい、ではパイプカッターを使ってここの印の部分を切っていきます。このパイプカッター非常に使い方は簡単で、これをこのように緩めてあげると、ここの部分がだんだん下に下がって開いていくので、この開いた状態を作ってあげて、パイプにこのように端に当ててあげます。この時にこのパイプカッターの上の部分のこの2個の円がついているところにパイプをこのように合わせたら、これをこちらの取っ手を回して、この部分を
パイプの方に近づけていきます。こうすることでこの刃先がパイプに当たりますので、これでこのように刃先がパイプに当たった状態でもう少しだけこの取っ手を回してあげて、この刃がこのパイプに食い込むようにしてあげます。そして上のこの部分もこのように、ちょっと分かりづらいかもしれないんですが、このように2つの丸がパイプの真ん中に来るようにしています。でこれでこの取っ手を少し強めに締め上げてあげて回転させていきます。こうすることでほんの少しずつなんですがパイプが切れてくれます。これでパイプを一周していただいたら、少しだけこの取っ手を再度回してあげて、それでまたこのように回していきます。でご覧のように少しずつなんですがパイプが切れてくれていますので、このノブを回してはパイプを回し、一周させたらまた少しだけこのノブを回してあげて、このようにパイプを回して切ってあげるような感じになります。この作業とても地味なんですが、どなたでも綺麗にパイプがカットできます。このようにパイプの中を見ていただきますと、切れ目がきちんとついてくれています。なのでもうちょいなんで頑張って切ります。多少握力がいるとは思うんですが、非力な方でもこの取っ手をほんの少しずつ回しながらやってあげれば、このパイプが回らないほど硬くはないので、少しずつ回しながらカットしていけばきちんと切れます。人にもよると思いますが、だいたい1本あたり10分程度で綺麗にカットできます。切れました。こんな感じで切れます。切り口もすごく綺麗なので、僕はこのパイプカッターという工具非常に気に入っています。で切り終わった後のこのパイプの切り口の部分なんですが、ちょっと画面で伝わるかあれなんですけども、この部分金属の切り口がすごく鋭くて、この部分で手を怪我したりしやすいです。なので先ほど使ったこのパイプカッターの横の部分にこのようにバリ取りできるこの取っ手というか、この金属片みたいなのがシャキンと出るようになってますので、これでこの部分をこのように削って手を怪我しないようにしておいてください。外側の部分も多少このように削ってあげるだけでも怪我しにくくなりますので、これダイソーのパイプカッターにも同じものがついてるんですけども、こんな感じでやってあげると安心です。では残りの2本も同様にパイプカッターで切っていきます。このパイプを切る作業、地味に時間かかるんですが、早い方ならトータル2時間程度でイレクターラックが完成すると思います。ジョイントパーツを買ってきました。この J12C というのじゃないと僕が想定していた感じにできなかったので買い直してきました。ではこれを取り付けていきます。この横に切った47センチのパイプを通します。端っこの部分にもこの形状のジョイントを通したパイプを通します。これを一旦元座席があった部分に仮置きしてみます。置いてみると横幅的にはぴったりな感じでいい感じなんですが、この上の部分、この内張りのこの部分にこの足の部分が干渉してしまうので、ほんの少しだけこの120センチのパイプをカットしたいと思います。でこのように足を仮でつけてみたんですけれども、この足の部分一見サイズ的にはぴったりでいい感じに見えるんですが、実はこの横のパイプのこの部分がこの内張りに干渉してしまいます。なのでジョイントの部分を一旦外して、この横の内張りにこのパイプが一切干渉しないような状態の長さにセッティングした上で、このジョイントをなんとなくこの辺りに合わせて、ちょうどエブリィのこの端のこの壁のようになっているこのプラスチックの部分があるんですが、そこよりはみ出てしまうとどうやらこの内張りに干渉するようなので、そこよりはみ出ないこの部分、この辺りを基準に考えて印をつけてカットします。それでこのジョイントなんですが、ちょうどこの指の人差し指で刺している部分までしか入らないので、セッティング的にはこんな感じのセッティングになる予定です。なのでこの辺りを基準にマジックで線を引いて切っていきます。はい、マジックで印をつけたんですけれども、ちょうどこの端から7センチぐらいのところでカットするといい感じに使えそうなので、この部分でカットします。
いい感じにサイズを縮めることができたので、足をつけていきます。でこの足はこの先の部分にアジャスター EF1200S ブラックというものを使っていて、このようにこの部分にネジが仕込まれているので、この足のパイプにはめた後、このように伸ばしてあげることで、私のエブリーのようなこういう段差が均一ではない足元にもこのアジャスターのネジを使ってぴったりな高さに調整することができます。このアジャスター付きの足を仮設置してみます。こんな感じで仮置きしてみたんですけれども、このようにこの端っこの部分の長さが実は足りなくてですね、なぜそんなことになってるかっていうと、この真ん中のパイプの部分にはこれアジャスターをもう外しちゃってあるんですけども、この部分は実はここまでしかパイプが入らない仕組みになっています。それでこちら側の方に関してはちょうどこの中まで入っていて、パイプの頭がここに来るようになっています。なのでこの長さ分全く長さの調節ができてない形になっています。これだとすごくやりづらいので、まずこの真ん中のパイプは後で調整することにして、まずこの123四隅のパイプをセッティングしてみます。で仮置きしてみたんですけれども、このような感じで高さがこちらの板に比べて高くなっていますね。一旦板も乗せてみたいと思います。こんな感じで板を仮置きしてみたんですけれども、横から見ていただくとよくわかるんですが、指2本分ぐらいこちらのエレクターパイプを乗せた方が高くなっています。あともう一点気づいたことがあって、こちらの6本の足で支えている指示足はこのように動かしても全くびくともしないんですが、こちらのエレクターパイプまだ完全に固定できていないので、このようにぐらつきが出てしまっています。これは後ほどこの指示足の部分にこの板がぴったりくるように調整しようと思っていますので問題はないかと思うんですが、とりあえずこの30センチの足の部分をこの指2本分ぐらいは短くして調整しないときっちり固定できないと思うので、この足の部分を長さをカットしていきたいと思います。でこの足の長さの調整なんですけれども、このままだと印をつけることができないので、一旦これを1本だけ取り外してこちらの指示足に乗せます。それでこの部分を少し持ち上げてあげて横に当てて、ちょうどこの部分が足が来るとちょうどいいので、こういった感じで印をつけます。それで、こちらにはすでにアジャスターをつけてますので、この分の長さも考えて長さが少し短めにして、最終的にはこのアジャスターの部分で調整するような感じにしようと思っています。短めのこの辺りでカットしようと思います。このパイプ1本10分程度でカットできますが、高さを調整するだけでも合計6本切らなければならないので、全てをカットするのにそこそこ時間がかかります。もしこの作業をされる方は高さや長さをきっちり測って切り直しがないように採寸してカットしていただくのがおすすめです。ちなみに足の長さは27センチになりました。この30センチのパイプに27センチにする印をつけていく方法なんですが、このマジックのペン先を短くなった方のパイプに当てて、このままペン先を固定して回してあげると、このようにちょっと分かりづらいかもしれませんが、綺麗な直線が円柱に描けます。これを目印にパイプカッターで切っていきます。はい、ちょっと今板を仮置きする前にここの部分のパイプをカットして仮置きしてみました。いい感じですね。でこの部分も同様にこんな感じで印をつけて今カットしています。でカットを終えたらこの部分に戻して板を戻してみたいと思います。はい、取り付け終えました。それでこの辺りが微妙に浮いていたりするので、ここはこのようにアジャスターのネジを伸ばすことできっちり固定できるようにしました。いい感じですね。もうこの段階でもかなりがっちりした感じでホールドしてくれてはいるんですけども、このアジャスターですとかこういったものが少し動くようになってしまっていて、
これを防ぐためにこの貼って剥がせるタイプの両面テープをこの部分に貼り付けて固定したいと思います。で、本来はこういった部分に接着剤を入れてきっちり固定しないと危険ですよというふうにマニュアルに書いてあるんですけれども、今後自分がそのセッティングを変えたくなった場合に接着剤だと気軽に取り替えられないので邪道かもしれないんですけども、この貼って剥がせるタイプの両面テープを使ってこの辺りを固定していきたいと思います。で、この部分を両面テープで固定するんですが、この両面テープの量はほんのちょっとでよくて、このぐらいで十分です。で、この部分に両面テープをこのように貼り付けてあげて、この両面テープを剥がします。それでこのアジャスターを取り付けていくんですが、下からこのように入れてあげて、でこんな感じで上に強引に上げてあげればかなりしっかりアジャスターと接続されます。で、ちょっとこのアジャスターとこのパイプの部分に遊びがあるようでしたら、このアジャスターやパイプをこのように少し回してあげて、この両面テープがこのアジャスターとこのパイプの中で膨らむような形にしてあげて接着してあげると、かなり力を入れないと取れなくなりますので、車の振動ですとかそういったものでは取れなくなります。で、アジャスターのネジを広げてあげて、これで固定してあげれば、このやり方で問題ないと思うんですが、とりあえず様子を見てみようと思います。これでほんの少しこのように回してあげると、中で両面テープがぐちゃっとなって広がってくれますので、このように引っ張ったりしても相当力を入れないと取れなくなりますので、とりあえず私はこれで使っていきたいと思います。よし、 OK。 この中に両面テープがひっついてくれてるんで、これでがっつり固定されています。やってみていただくと分かるんですが、相当力を入れないとこのパイプが外れなくなります。がっちり固定できました。いい感じです。はい。で、こんな感じで両面テープを貼り付けてるんですけども、その両面テープがどんな感じでアジャスターとパイプを止めてくれてるのかっていうと、ちょっとご覧いただくと分かると思うんですが、この部分、このようにこのアジャスターとパイプをこう回すことによって両面テープがこのように丸まってしまっています。で、この丸まったのがちょうどよくて、このような感じで隙間をちょうど埋めてくれてる上に、この部分で粘着テープがこのアジャスターとパイプを固定してくれてるような感じになっています。これかなり強い力で回さないと外れないですし、このやり方で私的には問題ないと思っています。接着剤で留めてしまうと、後でこのエレクターパイプのレイアウト変更したくなった時にもうこの部分をカットして破壊してしまわないといけなくなるんで、私はこの両面テープを使うやり方でこの部分を固定していきます。ただ、このエレクターパイプの製造元の矢崎によれば、こういうやり方は推奨されないやり方だと思うので、気になる方は普通に接着剤を使って固定していただいた方がいいかと思います。よし、 OK。 両面テープで固定を終えました。固定を終えたエレクターパイプをこうやって持ち上げてみるんですけども、そんなに重くないですね。多分4キロぐらいだと思います。で、このようにバンバンバンと叩いたりしても、このパイプが落ちたり外れたりすることはありません。で、こんな感じで撤去もすごく簡単ですし、またこういう振動でもこのパイプやこのアジャスター、そしてこの横の留め具も外れることがありませんので、多分これで数年は持つと思います。マニュアルには書いてない方法なんであんまりよろしくはないかもしれないんですけども、仮にこのレイアウトを変更したくなった時にこの両面テープの固定にしておけば外すのも手作業で可能なので、とりあえずこういった感じで使ってみて様子を見たいと思います。はい、板を置いてみたんですけども、かなりいい感じですね。で、最初ちょっと気になっていたこの板の動きなんですけども、以前施工していた指示足とほとんど変わらないぐらいの揺れ加減になったので、これで問題なしとします。ちなみに指示足の固定がこんな感じで固定されていて、斜めとかになってるんですけども、これもこれでがっつり固定されてるんでいい感じです。こちら側の板の方はこの1、2、3箇所で指示足を置いて、その上にこの座席がちょうどあった部分にこのイレクターラックを置いたような感じになります。
で、この床下を見てみるとかなり広いスペースがこの部分に確保されていて、これかなりいろんなものを置けますね。このイレクターパイプの作成、私と全く同じ作り方で作られる方もいらっしゃると思いますので、手書きの設計図で恐縮ですが、私がカットしたパイプの長さの写真を貼らせていただきます。次にこの収納スペースの体積を測ってみます。このイレクターパイプで作ったスペースの大きさは、高さが約29センチ、幅がこの後ろの座席の部分からこの壁の部分までで約65センチ、そして横が約125センチ程度はスペースがあるので、125センチ ×65 センチ ×29 センチで約235。この後部座席を取ることで約235リットルのスペースがここの部分に生まれます。これはかなりの大容量スペースです。私が車の上に乗せているルーフボックスのサイズが420リットルなので、ルーフボックスの半分近い大きさのスペースを確保できます。車検で後部座席を取り外して構造変更の手続きを取った時には気づきませんでしたが、こんなにも大容量のスペースを確保できるとは思っていませんでした。これは嬉しい誤算です。ちなみにこの真ん中に通している横の支柱とこの足の部分はこのようにスライドさせて自由にこの幅を変更できるようにしました。こうすることでこのスペースで荷物でこの足が干渉しないようにできます。この広くなったスペースにはこのようにサブバッテリーや小型のポータブル電源、これまでいつも置き場に困っていた羽毛布団、これもこの部分に楽々入ります。先日自作した FF ヒーターを取り付けるこのようなセット一式もこんな感じで楽に収納することが可能です。まだこの上にスペースがあるのでまだまだ荷物も入れられます。またこのような蓋付きの収納ボックス、これは高さが23センチあってかなり大きめのボックスなんですが、このように楽に収納できます。私がいつも車中泊でシンク代わりに使っているこのアストロプロダクツのオイルストレージやウォータージャグもこの中に楽々入れることができます。私はこの箇所にキッチン周りの用品を入れることにしました。これ一つ分だけでもこのフラット床の上にあると散らかった感じで落ち着かないので、こんな感じで片付けられるのはかなり嬉しいです。こんな感じで乗っかっても全然余裕ですね。この後車中泊で北海道に向かう予定なので、広くなった床下のスペースにサブバッテリーシステムを組み上げます。映像のようにイレクターパイプの足をずらしてセッティングできますし、イレクターパイプ自体が軽いので配線も楽で取り回しがしやすいです。車検で取り外していたソーラーパネルも戻して配線をすべて完了させました。はい、これを機にサブバッテリーシステムも床下に常設することにしました。レノシーのこれはヒート機能付きのバッテリーなので、真冬の北海道でも使えると思います。それに走行充電器とソーラーパネルをつけて、ソーラーパネルのケーブルはここから車内に引き込んで、この部分を通してこちらから屋根につけています。そして大橋産業の 400W インバーターも仕込んでいるので、このように電源を入れればこの部分から100V の電源が2つと USB ケーブルの2つが電源が取れるようになっています。このイレクターパイプ、大きさの割にすごく軽くてとても使いやすいです。またこのパイプは表面はプラスチックでできているので、こういったサブバッテリーのバッテリーがこの辺にあっても、この辺りに配線が曲がり間違って触れたとしても、これ自体が絶縁素材なので、サブバッテリーシステムを床下に作っても安心して使うことができます。これまではこれだけの大量の荷物をフラット床の上に乗せて運んでましたので、これから車内をもっと広く使えそうで、かなりテンション上がりますね。この後雪国の塩化カルシウム対策で車の下に潜って12ボルトクーラーを養生しました。こんな感じでマスキングテープとこの OPP テープというテープを使って12ボルトクーラーのファンとコンプレッサーの部分をこのように養生しました。これで雪国に行っても塩化カルシウムでこのファンが壊れたりコンプレッサーが壊れたりすることはないと思います。
こんな感じでこのボルトや固定具のあたりも OPP テープとマスキングテープで養生してあります。去年もやったんですが、これで今年も乗り切りたいと思います。こんな感じで貼っています。OPP テープで補強しているので、このマスキングテープが破れたり風で吹き飛んでいったりすることはありません。この後タイヤをスタッドレスタイヤに履き替えて北海道へ向かう準備をします。昨年から撮影用に借りているガレージで作業していますが、比較的広いので作業がとても楽です。今回は北海道に10日間ほど行く予定なので、サブバッテリーとポータブル電源、羽毛布団やキッチン周りの用品、簡易シンクとウォータージャグも積み込んで、北海道行きの船に乗るために今回取り付けたイレクターラックのセットを使って新潟港で車中泊をしました。車中泊で使ってみました。ちょっと今この下にエレクターラックがあるんで見えないんですが、今まで作っていた指示足のフラット床と同様、すごく快適に眠ることができました。そして今布団とベッドしか出してないんですけれども、すごく車内を広々使えています。羽毛布団をしまってマットレスを畳んだら、車内から床下にアクセスして羽毛布団を床下に収納することができます。これは雨の日や天気の悪い日にも車の中からアクセスできるので QOL がめちゃくちゃ上がります。ちなみにこの LED テープの電源は床下に仕込んでいるサブバッテリーからインバーターを使って電力供給をしています。なのでこのインバーターを下に入れてしまえばワンタッチで電気を消すことも可能です。今回作ったイレクターパイプはまだ車中泊で一度しか使っていないので、詳しい使用感は今後北海道の車中泊で使う中で詳しく検証していきたいと思います。本日もご視聴ありがとうございました。もしこの動画を気に入っていただけたらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。